映るかな。たまたま寄った場所なんですけども、ここにねファラオっぽい顔入ってるの分かります？ここ耳が分かりやすい。遠近法角度で見えるように作ってるんですよ。そしてここもシルエットでね大きな石像になってるんですけど、崩れてる。ここが顔です。でヌメスのようなものをかぶって、ここの額にね何か蛇みたいなの書いてあるのか。で着目点この上ですよ。何かここに模様が蛇のように、ドラゴンかな、入ってます。ツタンカーメン王に何か近い場所かな。